キュー。ハローエブリニャン。How are you, ワインさん。ではない。我が輩は猫である。猫でなければなんだ。ハローエブリニャン。なんかに似とるな。何似るべ。おお。先師匠。本当の猫かね。私は猫舌だがどうだ。あ、私もね。ハロー